ในพี่หนีและพี่น้ำยังมีกิจกรรมที่ถ่ายอีกครับแล้วก็กุมภาพันธ์พี่น้ำพวกเราจะมี US Tour ด้วยครับที่ตามพวกเราได้ในโซเชียลเลยสวัสดีครับพวกเราเซอร์กิฟเ e อร r จากเอ็มเอสไล 今週、心か。今週、友人か。今週、恋リ今週、ジミーか。今週、イサカ。今週、ツリークラブ。デデそもそもそ7人全員がルーツが違うので、本当にそういう個性を集めて、そういった集まった時の科学反応。 というのを、音楽を通して、ライブエンターテイメントを通して表現すべく集められたところですそうですね、本当に僕たちは、やっぱこう、常日頃、ダンスもボーカルもラップも、やっぱこう、スキルアップっていうのは大切だと思いますし、こう本当に今、いろんなこうグループがあるからこそ、そこのグループに埋もれないように、自分たちなりのスタイルを常にこう磨き続けることが大切かなと思っています。僕たち そこでいろんなものを学ばさせていただいても,、うんね、もちろん、あのー、たまにこうプレッシャーを感じることもありますけどでもこう自分たちの魅力だったり自分たちができることっていうのはやっぱ信じてそしてやっぱ応援してくださるファンも皆さんもいるからこそやっぱそこは強みに持って。 何事にもチャレンジしてていいくくこととがすすごく大切かなと思っていますタイと日本はやっぱり T−POP だったり j p o p っていう,こうそれぞれの国の音楽があるっていう部分はすごく一緒だと思うんですけどヒップホップっていう音楽を聴く人の割合がすごいタイの方が多いのかなって思ってなんかいろんなフェスがあったり本当にバンドカルチャーもあればヒップホップカルチャーもあればいろんなこうカルチャーがミックスされているのがすごくタイだなっていうのは感じました 僕はすごく、まあ、自分たちももともとエヒーローさんだったりこうプロデューサーのニーノさんだったりからすごいろんな音楽を教えてもらったりこの楽器の違いとかもすごく楽曲の中に落とし込まれていてやっぱり日本で作る音楽とやっぱタイの方と一緒に作る音楽だと本当になんかこう雰囲気も違ったりこう色タイの皆さんが気づいてくれるんですよねあこの楽器タイの楽器だとか,なんかこのメロディータイの伝統的なあれだよねとかそういうなんか。 本当に自分たちも日本のカルチャーとタイのカルチャーをこう合わせることでいろんな新しい音楽が作ることができるのでそれはすごく一つの楽しみでもあります僕はラッパーでヒップホップもすごい好きなんでヤングオ g h さんとかはすごくコラボしたいなと思います、うん、言ってるんですけど、まあ、ミリさんとコラボしたいねって話もしてて多分結構ちらほらいると思いますね 僕はあのこの前サマーソニックでライブを見させてもらったんですけどボディスラムさんもすごいかっこいいなと思って、うん、僕自身ロックをすごい大好きでジェフ・サッター <laughs> スケマンスリーメンダあのはい、曲も好きですしやっぱすごい魅力的な声というかあの魂を感じる歌い方が タイの好きなところは本当に街を歩いていてもすごく楽しめるというか音楽も、えー、ローカルの風土も本当にこうなかなか見ることがない景色を見ることができるので毎回来るたびに本当に時間があったらよく散歩しているぐらい楽しいです僕は知らない方でも何か「サワディっていうと返してくれるっていうのがすごく好きです僕はあの個人的にショッピングモールが好きなんですけど、うん、タイにはいろんなショッピングモールが てすごく個人的に楽しませ、うん、ていただいておりますで僕はすごく会の方がすごい温かくて、なんかその、なんだろう、会の方たちと一緒にコミュニケーションを取るのが大好きです。僕はそうですねあの ずっと夏なんで T シャツとか探したり <laughs> なんかこう毎日 T シャツ着れるんでいろんなコレクションをするのがすごい好きなんでタイで買い物してすごい T シャツがめっちゃ増えました <laughs> そうです、ね、ご飯が美味しいところですからカオマンガイとかラ、うん、パオとか毎日食べても飽きが好きです, <laughs> そうです、ね、タイは、まあ、バンコクは都会でこういろんな建物があるんですけど少し離れたら自然もたくさんあって。 あのフェスとかで、結構自然の中でやることがタイは多いので、すごくまず、このアジアツアーヒートというタイトルなんですけど、あのまあ、これまで僕たちが、まあ、タイでの活動であったり、いろんな活動をさせていただける中で、より夢への熱量であったり、フッションであったり。 あの応援してくださる皆さんに対する思いっていうのが熱くなったものをライブで表現したいというものをまず決めてスタートしたライブになりますで常にあの最大熱量というかう本当に最大限より更新していく思いでライブを重ねていったんですけどあのタイの公演では僕がタイ語での、まあ、みんなの MC をしたりそれこそあのカバーを ライブのカバーを歌わせていただいたりというスペシャルなあの特別なライブにすることができたんじゃないかなと思います <laughs> あとはあのバンコクでは多分初めてパフォーマンスする楽曲もあるのでもしかしたらファンの皆さんはってくれてるかもしれないんですけどもその楽曲はこれからリリースの予定もあるので楽しみにしていたてほしいです「はい、はい、ピーニ p e ピ n ナ l e t p e a y n g m 私はあとは本当に僕たちあの本当に世界中の皆さんが応援してくださっているのでやっぱこう行ったこともない国もありますし最近行けてない国もあるので来年はそういった国に積極的に行けるようにイベントとかライブとかもしていきたいなって話をしています。 トコーンコップマーカーありがとうございます、えー、このタイの皆さんと一緒にこれからも素敵な関係を築けていけたらなと思っているのでこれからも応援よろしくお願いしますいつも温かいもの、ね、ありがとうございますはい、えー、これからもサイキックフィーバラスク頑張っていただきますのでぜひ一緒に夢を叶えて うえっと皆さん本当にありがとうございます <laughs> <laughs> 僕たちはデビューしてあの1ヶ月でタイに引っ越してじゃないですけど活動拠点を移してずっとこっちにいたのでなんか本当に2個目のホームタウンじゃないですけど本当に皆さんに支えてもらってここまで来たので本当に感謝でいっぱいなのとたくさん楽しい思いを持って作れればなと思いますまだ今年終わってないですし今年もまだまだタイで素敵な思い出を作る機会。 まだ言えないですけどあると思うので、あのぜひそれを楽しみにしてもらえたらと思いますし、これからも僕たちも楽しんでもらえたらと思います。皆さんいつも応援ありがとうございます。えっと皆さんの予想を超えるようなことも,も今準備してますし、これからすごい楽しい皆さんと一緒に楽しめる機会がすごく増えると思います。そしてあの皆さんフォーエバーというより永遠にこれからもずっと皆さんに愛して,ています。 ขอบ้นที่สปอร์ตมาตลอดนะครับอือขอจากนี้ป้ายพักเราจะทำเต็มที่นะครับสบเพลงกำลังใจให้ด้วยนะครับตัดนะักขอบคุณค่ะขอบครัคบ